おはようございます、こんにちは、こんばんは、バッスリの話でございます。皆さんどう思うかというと、今日はですね、はい、板橋さんのところでございます。こんにちは。こんにちは、はい。今日ね、ちょっと自分がね思ってたことがねありまして、ちょっと板橋さんに聞いてもらおうかなと思って、うん、あのね、親とのこの価値観が、仕事の価値観、はい、給与の価値観が、うん、あまりにも乖離があって、うん、苦しいっていうちょっと話をしたんだけど、うんうん、なんかね、まあ自分がね、まあ30年前、まあ学生だった頃とか、うん、普通にね、勉強してね、うん、まあ企業に入ってね、うん、仕事していれば給料は上がるみたいなね、そういうのをすごいね、僕は学んできた人間なんですけど、まあ教えられてきた、そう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 、まあ実際、まあまあ言うならば、まあ、まあ自分の会社名は言わないですけど、まあまあまあ知ってるような会社で、私も社会人の会社員やってるんですけど、まあ上がらないんですよ。まあ上がらないですよ。まあね、板橋さんもまあ、まあ今皆さんが言えば知ってるような会社で働いてらっしゃいますけど、まあなかなか給料が上がってこない、ついてこないみたいな。それをね、親世代、まあうちの親もまあ70代ぐらいなんですけど、全然なんかこう、今のその現役世代の給料が上がっていってくれない、この、なんだろうな、辛さっていうのを全く理解してないって思うんですけど、そういうのって感じませんか？俺はあんまり親には言われないけど、多分びっくりするぐらい安い給料しかもらってないなとは多分見たら思われるだろうな、うん、実際安いしな、安い、安い、安いっていうか、多分親世代から見ると大学生の給料ぐらいしか、給料ぐらいしかもらえてない事実だと思ってるんですよ、うんうん、多分こんなに、こんなの新卒がもらう給料じゃないと思われてると思うんだよ、当たり前に。そうだから、そこの帰りってさ、うん、なんかけど、あの人たちって、まあ、自分たちが、まあ、この30年間経済成長しなくて、うん、まあ、安いものとか、まあ、散々海外の工場とかを持ち出した結果、うん、こうなっていると、まあ、自分は思ってるんですけど、うん、まあ、政府の財政出動だったり、まあ、企業とかね、まあ、なかなか設備投資を増やしてくれない、人に対してお金交渉しないっていった結果、まあ、給与が増えちゃいっていうのは事実だと思うんですよね。内部留保金ばっかりとって、まあ、そういうのも、まあ、あの人たちそういう知識がないから、まあ、けど自分たちがやったっていうことを全く理解してないんですよ。それに対して非常にね、何なんだろうな、寂しさも感じるし、何だろう、ギャップがすごくて、なんかもう話すのもちょっとおこがましいみたいな僕気持ちになっちゃうんですよ、バッスリなんですよ。なんかそういうのって何なんだろう、まあね、世代間と世代間をこう煽りたくないわけなんだけど、なんか、まあ、分断はいけないから、ね、分断はいけないと思うんだけど、あまりにもミキラに対して給与もらってる給料に対しての価値観が違いすぎちゃって、うんうん、なんか怖くなる時あるんだよ、うん、段階の人たち、段階の人たち、まあ段階ちょっとだからさ、ちょっと今更さ、ちょっと思っちゃった、うんうん、ちょっとあのバス釣り七瀬さんと移動中に、ここに来るまで移動中ちょっと話したんですよ、その話のちょっと、うん、高度経済成長期の時ってなんであんだけ給料上がって、日本が波に乗ってたんだろうねって話をしたんですよ、うんうん、あ、はいはい、で段階の人、それこそ段階の人ぶっこり世代じゃない、うん、段階の人、要するにあの時って人の方が知識があったのか、普通一般人、国民の方が知識があったのか、政治家の方がまともな仕事をしたらどっちなんだって話をして、やっぱ政治家はまともな話をしてた、まともな思考をしてたからでしょ、うん、そう、まともな経済感があったの、うん、政治家が。で要するにさっきの話聞くと、段階世代の人ってだから勝手に分かると思ってる、要するに知識なかったじゃないかな、 それでなおかつ高度経済時期でバンバン自分の給賃金上がってるからね、要するに結局今結論付けるとしたら、やっぱ国民あの時知識なかった、なかったと思う、情報もなかったから、うん、当然やっぱり政治家がまあ、まともな優秀とは言われてもまともな経済感覚を持ってて、うんうん、成長させるっていう意識があって、やっぱりね、うん、まあ、ちょっと話入ったら悪いですけど、うん、その当時の経済とか、うん、その、まあ、その経済学とか、まあ、知識があったかどうかって分からないけれども、うん、まあ、ナショナリズムがあったんですよ、多分右翼も左翼も、うん、その経済、国民に対して国民を飢えさせない上で左と右っていう考えがあったんですけど、今って左右が先に来て経済ってお隣になってるんですよ。ああ、そうだね。ああ、それが多分今のこの、ね、まあ、30年間の、ね、失われた30年間ってことで、まさにそうだと思うんですよ。まあ、政治家としての質、経済に対するアプローチの仕方が間違えてるってことに気づけない政治家がいっぱいいるんですよ。ああ、そうだね。うん、で、あれだよね、その右と左の質を政治利用するとか、そうあのコントロールしやすいパーツとして、うん、使ってるシステムとしてプロパガンダがね、
確かに、うん、でもってその、ね、政治家の人たちっていうのはその日本がまだあのなんだろうな、あの落ちてるんですけど、まだあのなんだろうな、先進国だと思ってるんですよ、残念ながら、うん、日本人が豊かだと思ってるのは全然今違うじゃないですか、うん、俺日本が豊かだと全く思ってないし、相当落ちぶれたらと思ってるし、まずそれを受け入れることもすらできない。多分、うん、今の70代の親に言ったら日本は先進国だと思って、うん、ナンバーワンだと思ってるんですよ、うん、けどそれって違うじゃん、もう、うん、そうだよね、うん、もうなんかさ、スマホすらも買えねえようなさ、落ちぶれた国になってるわけじゃん。スマホどうする、みんな中古で買うみたいな話をしてるぐらいだもんね、うん、相当落ちぶれてるし、片落ちで買うの、うん、そういう時代で車なんてなんかもう本当に、え、車買うのみたいな、すごいねみたいな、うん、え、なんか300万400万の車があったらなんか支払い大丈夫なのみたいな、そういう話だもんね、え、子供いるけど大丈夫、大丈夫、家なんて買っちゃって大丈夫なのみたいな、うん、そういうさ、落ちぶれたさ、この国家として、これが一般論だもんね、うん、これがね、今の、うん、ね、これって多分ね、70代の人で理解できないよ、マジで、うん、マジで理解できなくて、なんであんたそんな家買わないの、うん、いや、だから家買えるほど給料もらってねえんだよ、うん、で、なおかつ罪なのってさ、上がっていく見込みが全くないっていうのが罪なの、ない、ない、ない、上がっていく見込みがあれば、うん、買う決断ができる。それあるよね、期待インフレ率、そう、期待インフレ率ね、期待インフレ率でね、自分の、ね、給料が10年後みたい、10年後これぐらい上がるっていう見込みがあるから期待がかかって、うん、まあ購買力が上がるんだけど、それないじゃん、うん、俺だってさ、大学卒業してさ、今の給料さ、うん、まあ、手取りは変わってねえもん、うん、あのもらってる額はもらってできないって言ったけど、税金が上がりすぎて手取りが全くついていけないんですよ、うん、こんなのマジ地獄だぞ、本当、責任だけ増えて給料上がらないんです。使える金は絶対に若い頃の方が上っていう地獄のような、うん、地獄だよ、地獄、地獄。まあね、その辺がね、ちょっとね、親世代、しかも親世代のボリュームって選挙無駄にさ、なんか選挙権だけなんじゃないですか、うん、なんか無駄になんかやっぱり人口いるからさ、うん、俺らがこれで正しい知識を見てもなかなか立ち打ちできないってもまた歯がゆい、歯がゆい、これが一番歯がゆい、歯がゆい、ね、そう、人数の力で負けちゃうんだ、民主主義が負けちゃう、民主主義だから負けちゃう、そう、民主主義だから負けちゃうんだ、ちょっともうちょっとね、いやー、ほんとね、これ結構共感してくれる人いるんじゃないかな。単純にだからさ、よくさ、一つの方法としてみんな選挙行こうぜっていうのあるけど、うん、それ違うんだよね、うん、それは違うんだよね、違うんだよ、うん、だからせめて一人一人が4武装するしかない、そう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 、しかも正しい方ね、プロパガンダに絶対騙されない、プロパガンダっていうか右左とかそういう変な思想に騙されないで、まずは経済なんですよ、結局、そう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 、経済がちゃんと安定したら防衛力にも抑止力にも何にもなるんだよ。ミサイルとか核ミサイルとかなんか軍屈の音が聞こえるとかそんな話じゃないんだよ。くだらねえ。くだらない。朝日新聞ですかね。うん、絵本の話なんだよ、その漫画と絵本。だって言うもんね。なんかさ、ね、本当ね、うちの親世代とかも、うん、バカだなみたいな、新聞とかさ、マジで鵜呑みにしてるような世代だからさ、頭痛いやつらだよ、本当に。新聞なんてよ、テレビなんてね、天気ぐらいしか信用してないよ、あと日付日付ね、ああ、日付ぐらいのもんだ、それ以外は全部信用しねえよって、ね、まあそんな感じですかね、まあ、以上の話になります、はい、建築財政を、ドッグバース。